はコーヒー牛乳クリームサンドを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報を紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、コーヒー牛乳クリームサンドを作りたいと思います。こちらクリームサンドのケーキ生地なんですけれども、材料はたったの4つで作ることができます。さらに今回はですね、炊飯器を使って作っていくので、混ぜて炊飯してサンドするだけなので、すごく簡単に作ることができます。材料も手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにケーキの材料をご紹介します。材料はこちらです。ホットケーキミックス、コーヒー牛乳、卵、インスタントコーヒー、こちらの4つの材料で作っていきます。まずコーヒーなんですが、今回はこちら雪印のコーヒー牛乳を使っていきます。こちらはお好みのものを使用していただいて OK です。そして卵ですね、こちらは今回 L サイズの卵を使用します。グラムで言うと約 60g になります。こちらは目安にしてみてください。そして今回ですね、プラスここにインスタントコーヒーも加えていきます。そうすることでよりコーヒー感がアップして美味しい仕上がりになります。もしコーヒーの感じを少し抑えたい場合は、こちらのインスタントコーヒーは抜いていただいても大丈夫です。それでは続いてサンドするクリームの材料をご紹介します。材料はこちらです。生クリーム、インスタントコーヒー、グラニュー糖、こちらの3つの材料で作っていきます。生クリームに関しましては動物性の乳脂肪分が 35% のものを使用します。そしてあとはインスタントコーヒーですね。こちらは普通のねインスタントコーヒーを使っていきます。お湯に溶けるタイプ、水に溶けるタイプ、どちらでも大丈夫です。そして甘さはグラニュー糖を使っていきます。こちらの糖類はお好みのものを使用してください。そして今回は3合炊きの炊飯器を使って作っていきます。こちらですね、作る前に内側にサラダ油またはバターを薄く塗っておいてください。こちら分量外です。今回は内側にサラダ油を塗っていきます。このように塗っておいてください。こちらはね、生地を作る前に必ず準備しておきましょう。ということで早速作っていきます。それでは早速生地から作っていきます。まずですね、こちらのインスタントコーヒーを溶かします。器に入れて、こちら使用するコーヒー牛乳からだいたい大さじ1杯ぐらい入れてください。そしてなじませます。なじませたらこちらを電子レンジ 600W で15秒加熱してください。はい、15秒加熱しました。そしたらよく混ぜてインスタントコーヒーをしっかり溶かしましょう。水で溶けるタイプのインスタントコーヒーを作る場合は、この温める工程は省いていただいて OK です。はい、このように溶かしてください。そしてしっかり溶けたらこちらのコーヒー牛乳に戻し入れます。そしてよく混ぜましょう。インスタントコーヒーはこのように溶かしてコーヒー牛乳と合わせてください。それでは生地を作ります。まずボウルに卵を割り入れてください。そしてよく混ぜます。よく混ぜたらここに先ほど作ったコーヒー牛乳を加えてください。そしてよく混ぜましょう。はい、そしてよく混ざったらここにホットケーキミックスをふるって加えます。ホットケーキミックスはね、比較的ダマになりにくいんですが、ふるっていただいた方がね、綺麗に混ざるので、できればふるって加えてください。加えたらよく混ぜましょう。最初はね、粉が飛び散りそうになるので、優しくね、混ぜていただくといいかなと思います。はい、これでね、ホットケーキミックスのダマがなくなれば OK です。生地の硬さはこのようにタラタラタラっとつながって流れ落ちるぐらいの硬さになります。そしたら炊飯器の釜を用意してください。この中に生地を流し入れます。そしてね、少し高いところから 2,3 回落としましょう。これで気泡を取り除いてください。あとはこちらを炊飯器で通常炊飯してください。時間で言うと60分ほどを目安にしてください。炊飯器の種類によってね、それ以上炊飯してしまう場合もありますので、タイマーなどで60分測っていただくといいかなと思います。それでは通常炊飯していきます。そ
それでは続いてですね、炊飯している間に生クリームを作っておきます。まずですね、こちらも同様にインスタントコーヒーを最初に溶かします。こちらも先ほどと同じように水で溶けるタイプのインスタントコーヒーを使う場合は、こちらの工程は省いていただいて OK です。まず器にインスタントコーヒーを入れて、使う生クリームから大さじ1杯ほど入れてください。そして一度なじませます。なじませたらこちらを電子レンジ 600W で15秒加熱してください。はい、15秒加熱しました。そしたらよく混ぜてインスタントコーヒーをしっかり溶かします。これでコーヒーがきちんと溶ければ OK です。そうしましたらこちらの生クリームは一度このまましっかり冷まして、その後冷蔵庫でね10分から15分ほど冷やしてください。温かい状態で生クリームと合わせてしまうと生クリームの泡立ちが悪くなるので、きちんと冷やしてから使うようにしてください。それではですね、こちらのコーヒーを入れた生クリームが冷めたので泡立てていきたいと思います。まずボウルに生クリームですね。続いてこちらにインスタントコーヒーを入れた生クリームを加えてください。そしたら別のボウルに氷水を用意します。そしてこの上にボウルを置いて、あとはここにグラニュー糖を入れてください。そしたらこちらをしっかり角が立つまで泡立ててください。はい、OK です。このようにピンと角が立てば OK です。ちょっと固めに仕上げておいてください。そうしましたらこちらは使うまでラップをして冷蔵庫で冷やしておきましょう。はい、炊飯が終わりました。蓋を開けます。こんな感じでふっくらとした仕上がりになってます。そしたらですね、一度竹串を真ん中に刺してください。これで生の生地がついてこなければ OK です。もしね、まだ生の生地がついてくる場合はもう少し追加で炊飯してみてください。そしたら取り出します。ではね、ケーキクラを用意してください。ケーキクラを上にかぶせてやけどしないように裏返してください。よいしょ。そして外します。じゃじゃーん。このようにね、ふっくら美味しそうに仕上がってます。そしたらですね、一度こちら粗熱を取りたいと思います。粗熱を取って冷ます時は上にね、ふわっとペーパーをかぶせて乾燥しないように冷ましてください。それではこのまま一旦冷まします。はい、それではね、ケーキが冷めたので最後クリームをサンドしていきたいと思います。それではね、ケーキを半分にまずスライスしていきます。スライスするときはですね、ケーキの半分ぐらいの高さになるぐらいまでまずね、割り箸などを重ねます。そしてこの割り箸でケーキを挟みましょう。あとはね、この割り箸に沿ってケーキを切っていきます。このように仕上がってます。そしたら最後クリームを塗っていきます。冷やしておいたこちらのクリームを上にのせます。はい、そして全体に広げましょう。だいたい1センチから 1.5 センチぐらいの厚みにしていただくといいかなと思います。このようにのせたら、あとは上に重ねます。そして軽く押さえましょう。はい、これでコーヒー牛乳クリームサンドの完成です。こんな感じで美味しそうに仕上がりました。はい、これでコーヒー牛乳クリームサンドの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにクリームたっぷりで美味しそうに仕上がってます。はい、断面はこんな感じです。このようにクリームがたっぷり入って美味しそうに仕上がりました。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。生地がね、すごくしっとりとした仕上がりになってます。そしてこのコーヒークリームの風味がすごくいいですね。甘さもちょうどいい仕上がりになってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のコーヒー牛乳クリームサンドのポイントです。まず今
回はですねコーヒー牛乳を使って生地を作りました。そこにですねプラスインスタントコーヒーを加えていただくことでよりコーヒー感がアップして美味しく仕上がります。ただちょっとねコーヒーの濃さが苦手な場合はインスタントコーヒー抜きで作っていただいても OK です。こちらのインスタントコーヒーなんですけれども、使う前にですね一度コーヒー牛乳を少し加えて軽く加熱して、そしてしっかり溶かしてから混ぜるようにしてください。こちらはですねお湯で溶かすタイプを使っているので今回温めたんですけれども、水に溶けるタイプのものはこの工程は省いていただいて大丈夫です。そして生地を作る時なんですが、今回生地はホットケーキミックス、コーヒー牛乳、卵、インスタントコーヒー、こちらの4つの材料で加えてます。こちらはですね1つずつ加えてその都度よく混ぜるようにしてください。そして炊飯器で炊く時なんですけれども、内側に薄くサラダ油もしくはバターを塗ってください。そしてその後生地を入れて、あとはね通常炊飯するだけなのですごく簡単です。この炊飯時間なんですけれども、だいたい60分ぐらいを目安に炊飯してみてください。そして一度炊飯が終わったら竹串を刺して生の生地がついてこなければ OK です。この時まだちょっと生の生地がついてくる場合は追加で炊飯してみてください。そしてクリームを作る時のポイントなんですが、こちらも同様にインスタントコーヒーをまず少量の生クリームで溶かしてから混ぜるようにしてください。ただ生クリームが温かい状態で泡立てると泡立ちにくかったり、すごくね生クリームがだれてしまいますので、しっかり冷やしてから泡立てるようにしてください。生クリームが緩く仕上がってしまってサンドできない時は生クリームを添えてケーキを切ってつけながら召し上がっていただくといいかなと思います。そしてサンドする時はですねしっかりケーキを冷ましてから半分に切って、そしてクリームをサンドしてください。切る時もですね割り箸を重ねてガイドにしていただくと切りやすいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はコーヒー牛乳クリームサンドを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。